黄金世代の選手たちの移籍が次々と決まる中、慈瞳と佐野の2人もまたフランスリーグ挑戦を決めていた。佐野、そしてナポレオンもいるマルセイユに新しい風が吹こうとしていた。マドリッドでの激しい戦いを終えた美咲、彼もまたヨーロッパへの挑戦を始めようとしていた。美咲はヒューガのマネジメントをしている松本香織の事務所と契約を済ませており、代表として活躍した美咲のもとには多数の海外クラブからオファーが届いていた。カタルーニャに行けばまた翼くんとコンビが組める。ドイツリーグなら若林くん、イタリアリーグなら小次郎、葵と決めました。香織さん、僕の答えは、父さん話があるんだ、少しいいかな。僕決めたよ。パリに移籍する。僕の第二の故郷フランスでまた新しい挑戦を始めるよ。フランス一の強豪パリ、チャンピオンズリーグの出場権も持つこのチームなら、若林くん、小次郎、そして翼くんとも戦えると思うから。行ってきます、父さん。